今日はディザスターパニック映画破壊力ランキングベスト3、永久保存版なのでいいねと保存をおすすめします。第3位、アルマゲドン。地球に向かう巨大彗星を破壊しようとするドラマです。マイケル・ベイ監督とジェリー・ブラッカイマー制作で、これでもかというぐらい破壊のシーンのオンパレードっていうか、破壊のシーンしかない。これニューヨークでの隕石群落下のシーンすごかったね。自動車がビョーンと跳ね返ったり、隕石が高層ビルを突き破ったり、ビルが分断されて崩れ落ちたりする。ちなみにこの映画、松田聖子さんが一瞬だけ出てきます。なんで？第2位、インディペンデンスデー。敵が地球侵略を狙うエイリアン。本当にやりすぎ感あるんですよね。世界中の上空に突如巨大円盤が出現。その攻撃にニューヨーク、ロサンゼルス、ワシントンは即全滅。ホワイトハウスも一撃で消滅。とにかく爆破シーンの数もすごかった。なぜか大統領が先頭に立って、農薬散布機とかいろんなのが出てきて、まあ、みんなで戦